さんこんにちは。ラーメン大好きちかりんと初飲み担当ゆみたんですこんにちは。こんにちは。今日はですね、昭和36年から創業されているラーメンだるまさんにやってきました。はい。有名店ですね。かなり有名店ですね。すごい屋台っぽい感じ。ね、かわいい。かわいいよね。お祭りみたい。お祭りみたい。すごい濃い豚骨っていう風に聞いてるんですけど、みんなそう言ってるからね、みんなそう言ってるからね。聞く人聞く人みんなね、楽しみだね。楽しみです。じゃあ行ってきます。白村ファンの方々お待たせいたしました。博多シロ。これめっちゃ気になる。うん。やばいですかね。やばみ？やばみ？いやこれ結構浮いてますもんね。でもね。定番は？あ、これ。普通のラーメン？すごい。炙りとろ肉。これすごいですね。すごい。夏だしね。よし。つまみ。私はこれをしましょう。はい。いやー、すごいよ。えい。炙りとろ肉。からのお釣りをして領収書。サインがすごい。すごくない？サイン。すごい。サインしてる。しかも何これローカルじゃない。ガチします。お願いします。一番硬いので。針金。はい。針金。針金。ここでは針金みたいですね。一番硬い。針金。肉。あれある。あれあった。ニンニク美人。ニンニク美人の悪口ですね。ニンニク美人は悪口。さすがに嬉しくないな。もう一回ニンニクでぶりっ子取って。ニンニク美人。ニンニク美人。鼻かな？鼻ニンニク。ニンニクだ。なんかさ屋台っぽいけどさ大昔は屋台やったのかな。なんかそんな感じではないよね。昔はね、高崎の。移動して。なるほど。タクシーのお茶が言った。タクシーのお茶。タクシーのお茶強い。何でも知っとるけんね。ちょっとお火を取ってこようかな。はい。T シャツ買う？買おう。T シャツ買う。わかるか？制服にします。制服にします。制服にする。あれは M？M わかんない。I love ラーメン。だって I love ラーメンだよ。そうだよ。買いましょう。でも L ないんですよ。本当や。陸だよって。L ないんですよ。じゃあ俺ガンマラビーフ買おう。毎回。毎回。近くいつもめっちゃ硬いの頼むよね。いつも一番硬いのしか頼まない。食べてるうちにめちゃくちゃ柔らかくなるのが嫌なんですよね。ああ、なるほどなるほど。だけど最初硬めにする。そうですそうです。なんか全部楽しめる感ありますよね。結局。ゆっくり食べたら。そう。半分ぐらい食べてる時に普通麺がなってるぐらいがいいかなみたいな。なんかやわやわはあんま好きじゃなくて、それはありますね。毎回一番硬いやつっていう。そうね。片面好き。
しい。豚骨はね、豚骨ね。そうですそうです。なるほど。大体なんかさ、麺の硬さにこだわりあるとこってさないやん。硬さ選べんようにしとるやん。じゃなかったら硬いの選ぶかな。ありがとうございます。結構あるよ量結構あるよ。ボリューミーやねこれ。本当ですね。ありがとうございありがとうごます。ざいます。あ、じゅうちゃん。じゅんちゃん乗ってるで。どこ。あ、サムネイル撮ろう。ありがとうございます。すごい。お肉。お肉やば。あすごい。でかいチャーシュー5枚乗ってますね。炙りなんだ。先に先に本当？じゃあ厚めからいきます。はい。スタミナ炒めいただきます。すごいよ。野菜ももりもりだし、お肉角切りみたいな。いただきます。あー、美味しい。めっちゃニンニク効いてる。おお。うま。さすがスタミナ炒め。さっきのニンニクの匂いそれやったんかもね。これかも。ね、すっごいいい匂いしてきたねもんね。強めのニンニク臭が。美味しい。おつまみの量ではないですよね。でも確かに。定食のおかずだね。めっちゃ美味しいよ。すごいね、スタミナってついてる時ある。ニンニクが結構効いてる感じが。夏にいいですね。おスタミナつくよ。お肉めっちゃたっぷり入ってる。本当だ。しかもこのカットの感じがさ、いいよね。分厚い。美味しい。おすすめ認定。おつまみ部門。美味しい。いいな、いいな。じゃあラーメンいただきます。これすごいね。スープから。どうぞ。ありがとうございます。なんかね、もう匂いも結構香ばしいよ。熱そう。熱そう。お。なんかね、豚骨臭は結構あるんですけど、だいぶ後味あっさりな感じ。サラサラしてる。意外と？サラサラ。サラサラ。飲みやすい。飲みやすい。確かに。麺いい感じじゃない？ね、細細麺。結構なんか細麺じゃない？これ。他のに比べて結構ね、細麺な気がする。美味しい美味しい。結構もういろんな人からここ来る前に濃厚だよみたいな、豚骨って感じだよって結構聞いてたんですけど、かなりでも匂いは本当に豚骨って感じだけど、食べやすい、美味しい。お野菜結構入ってます？もやしシャキシャキ。それがさっぱりするのかな。ね、ここら辺のスープ飲んだらもやしのさ風味とかも結構
出てて美味しいですよ、お肉すごいよね。そうこれ何何これ初めて見た。すごい。美味しそうなんだがサムギョプサルみたい。炙ってサムギョプサル巻いて食べようかなじゃああ、そういうことね。サムギョプサル。韓国のさ。めっちゃ美味しいあ、でも噛み切れたね。うん柔らかいんだ。柔らかいけどめちゃめちゃ香ばしい焼肉屋さんの肉みたいサムギョプサルじゃん。サムギョプサルだねもやし巻いていいもやし巻いていいですかこれこれ一緒取っても絶対美味しいよここテンションあるしサンチュがいる。サンチュいるねサンチュネギでいいんじゃないこのへそうコチュジャンちょうだいえ。どうぞどうぞ。絶対合うよね。つけすぎいいんじゃない？美味しそう。ラーメンにコチュジャンとかも、早くも味変。新しい。サムギョプサルやなんかマイルドなサムギョプサルになった合う。美味しい、美味しいサムギョプサルじゃないんよではないんではです。ないんですよではないんだけど、のような。でもおすすめほんとなんか焼肉屋さんに出してる豚トロみたいな感じで厚みもあるし確かにほんと香ばしいし本当脂乗ってるし柔らかいし、お肉美味しい。美味しいこれは肉売りにするわって感じ、うま。美味しい美味しいこの肉だけでもだいぶうまい。だいぶ美味しい食べるすごい。うん。ありがとう。サムギョプサル食べたかった。食べてみたかった。いただきます。柔らか。焼肉だよね。うん焼肉ぐらいの高級感が、あ、でもチャーシューだ。味ちゃんと美味しい。贅沢だね。ねえこんなにボリュームが。美味しい、美味しい。めっちゃ焼肉に来た気分。うんうんわかる、確かにラーメンに豚トロ乗ってる感じだよね。この雰囲気とねいい。美味しい。水もらってもいいこっちだっけ。いやー、うまいな。いいねこのさ野菜のさシャキシャキ感もめっちゃいいなもやしたっぷりだね。うんネギも多め照りってりやんなブラックペッパーとか。本当だうまい。うま。ニンニクもらってもいいよニンニクやった何のやったー。やったー。また見れる。
テレレンテンテレレンテンテレレンテンテンニンニク職人。うわあ、出た出た。出た。はいはいはい。はい。お仕事。一日分の労働力使った感じ。早っ。いいですわね。あー、いいですわね。たっぷり。うまそう。ほい。完成。 2分。うわー、結構かかったな。ね、あ、大きかったもんね。これ。大きかったよね。うん。ちょっと選ぶの間違えたかも。ね、いいんじゃない。うまか。まあニンニク好きだからね。うん。美味しい。い美味しい。ややっぱ後味あっさりの方がニンニクと合いますね。なるほど。うん。しつこくない感じ。じゃあ最後の一口いただきます。いただきます。美味しかった。ごちそうさまでした。様でした。はいってことで今日はだるまさんにお邪魔してきたんですけど、すごい満足するラーメンで、もうね、よかった。ボリュームがボリュームがね、すごかった。ボリュームあるし、なんか炙りチャーシューラーメンだったんですけど、今回頼んだのはめっちゃ良かった。雰囲気もいいし、このね、なんかちょっと普段と違うような屋台感、まあね、相まってすごい満足でしたね。炙りチャーシューびっくりしたね。ね、他になかなかない感じ。ないよね、あんな感じね。高級感あったし、1300円って結構どうしようってなる値段ですけど、満足できますね。そう出しちゃう。価値がある。ね。スタミナ炒め食べたんですけど、500円であの量はすごいよね。すごいよね。定食だよね。定食レベル。ご飯食べたくなった。あとビール飲みたくなりました。お肉もしっかり入ってるのがなんかすごくて、味付けもニンニク効いてて最高でしたね。お腹いっぱいになりました。満たされたね。満たされたよね。背脂確かにもっと欲しいって人いるんじゃないかなって思いました。なんか最強のメニューみたいなのがあったもんね。そうそうそう、背脂ラーメンね。あれね、めっちゃ気になったよね。ちょっとビビっちゃったけど、あれでも欲しいなって思う人いると思います。もっととろみ欲しいとかいう人はぜひチャレンジしてみてほしいなと思いますね。はい。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録と高評価ボタンをよろしくお願いします。